はい、どうも、ふめです。普段はですね、作曲したり編曲したり録音、ミックス、マスタリングをしたりとか、もしくはね、最近動画ではギター講座、ギターを解説したりとか、演奏してみた、歌ってみたなどをやっております。今回、全く音楽関係ない話題ですけれども、体重増、太りましたね。ひょっとしたら動画を見てる皆さん、気づいた方もひょっとしたらおるかもしれませんが、気づかれてない方もいるかもしれませんが、ここ 2,3 ヶ月で LF 太ってますね。10キロぐらいいってますね。でね、もしね、僕の動画昔の方から見返してもうたことがある人がひょっとしていたとしたらば、気になった方がおるかもしれません。僕の体重の遍歴、ここは一応解説したいと思います。すごいどうでもいい話かと思いますが、僕はすごい増減してます。小学生の頃からやいと太りやすい人ではありまして、二十歳の時、大学で、体重を測った時に 100.0 で、その時初めて100いってね、うおーと思ったんですが、まあそこから何も気にせんと生きていって、25ぐらいで115までいきました。そこから30、ここでまさかの72キロまで打ってます。この体重差わかります？ 72、82、92、100、212ってことは43キロ減やっとるんですね。ここで43キロ減って、これがね、レコーディングダイエットというのを行って、減ったんですけれども、そっからまあまあ徐々に徐々に増えて、3年ぐらいはね、ほとんど5キロぐらいの間でいけとってですね、これ本当は70切るっていう目標だったんですけど、72から減るのがすげえ難しくて、全然減りませんでした。で、そっからね、だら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 いって、35になって、36にして98ぐらい、これね、93から105ぐらいをずっと行ったり来たりしとったんですけれども、最近ちょっと108まで来てます。なのでね、あれ、このふめさんちょっと最近ぽっちゃりしてるんちゃうかという意見、ひょっとしてあったかもしれませんが、その通りです。ちょっとね、痩せには来まへんなっていう決意表明の意味を込めてちょっと動画撮ってます。こんな話題をするとはね。でね、じゃあここで軽くレコーディングダイエット、この43キロに及ぶダイエットの方をちょっとどういうか、やっていかがだったんっていう解説をしたいと思います。このね、ホワイトボードをサボって何も書いてないですけれども、このレコーディングダイエットでググったらはっきり言ってすぐ出てくるんですけれども、僕はですね、当時、要するにこの30ぐらいの時点ですね、岡田斗司夫さんという人間、その昔、オタキングと呼ばれとった方なんですけれども、その人のがニコ動画を始めはりましてですね、ニコニコ動画に当時僕は住んどったんで、ニコニコ動画でたまたま岡田斗司夫さんという人間を見つけまして、実は僕それまで岡田斗司夫さんという人は知らなかったんですけれども、その昔結構ね、オタキングっていう形でテレビにもよう出てはったんですけれども、その岡田斗司夫さんっていう人はどういう人かというと、元ガイナックスの社長、ガイナックスっていうと、もともとエヴァンゲリオンを作った会社ですね。今は安野さんがカラーっていうね、独立っていうんですかね、なってるんですけど、会社になってたりするんですけれども、当時ガイナックス。ガイナックスっていうと、もともと、王立宇宙軍、オネアミスの翼とか、トップを狙い。そこから、不思議の海のナディアとか、そういうのを作ってる人なんですけれども、ナディア作ったぐらいで、和田斗司夫さんは会社を辞めて、その後にエヴァンゲリオンが出てますんで、まあ、エヴァンゲリオンと岡田斗司夫さん自体はそこまで関係ないんですけれども、なんかね、社会評論家ということで、評価経済社会とか、そういうのを、定評したりしているような方でもありまして、最近 YouTube とかニコニコ動画の方では映画、特にジブリ系の解説とかを多くして入りますね。やっぱね、もともとは作品を作っとったオタキング、理屈民族と呼ばれる人だけあってですね、すごい話が面白い。僕が初めてその岡田斗司夫さんという人を見たのは、ニート革命、働かなくていい10の理由っていう動画でした。僕はね、当時ね、働いてなかったもんでね、その動画を見てすごい勇気づけられたもんなんですよ。まあ今は働いてるんでよかったなと思ってるんですけれども。でね、その岡田斗司夫さんという人にハマりまして、理屈民族、オタク理屈民族の思考法というので、いかに心をどう平穏に持っていくかとか、どうやって生きやすく、まあ要するに昔はね、今ほど、昔、その昔オタクというのはね、すごい迫害されておりまして、特に昔はほんまもう、
親がお宅であったら心配する、異常性癖者なのではないかと思われるとか、連続幼女殺人事件とかがあってね、オタクというだけでそういう扱いを受けるような恐ろしい時代があったんですけれど、今はね、もうオタクって公言することに何の抵抗ないような時代が来ましたが、全然反対な話をしてますね。で、その岡田斗司夫さんっていう人もですね、もともと120キロ以上とかあってね、伊集院光さんとかとね、ほぼ同じような体格をされてはった方が、いきなりめちゃめちゃ痩せはって、その岡田斗司夫さんがやったのが、このレコーディングダイエットというダイエット法でしたと。どういうダイエットかっていうと、ものすごく簡単に言うと、食べたもの、飲んだものと毎日の体重を記録していくだけで痩せるというものでして、一応ね、表向きはそういうことになってるんですけれども、実はまあ、詳しくさらに説明していくと、人間っていうのはですね、もともと無意識がほとんどの物事を決定しているので、ただ人間はですね、日々普通に生きてるだけではあらゆることをですね、実は認識してない。何をやってきたかっていうことを無意識にも届かない。そもそもね、自分がどういうものを一日過ごしてきたかっていうことを把握しないまま生きているのを、あえて一度こう記録する。でね、レコーディングダイエットを記録するって言ってるんですけれども、実はその記録を返して自分の傾向と対策をしろとか、そういう話でもないんですよ。ただ記録する。それは自分の無意識に認識させるためであるというレコーディング法であると。なので、最初の段階からね、そもそもただメモを取り続けるっていうことを習慣化すること自体がかなり難しいので、もう最初は本当にただただ記録を続ける。しかもね、その岡田斗司夫さんがこのレコーディングダイエットを発見した経験は、もともとね、痩せる気なんかさらさらなかった。自分はグルメであると思っとったと。岡田斗司夫さんがですね。で、それでね、ちょっともう食べ歩き本でも出して、そういう書籍でも作ろうかと思って、なんかいろんな店に行くたびに、何をどこでどんなものを食べたかっていうのを毎日記録するようにし始めたらしいんですけれども、その記録をしただけで、なんか10キロぐらい体重が減ったらしいんですよ。どういうことやこれはと思って、岡田斗司夫さんは面白くなって、毎日の普通の食事も全部記録するようになってったらしいんですけれども、それを記録していく過程で分かったことが、こう習慣で食べてるものが多かったと。美味しくて食べてる、自分はグルメやから太っててもいいんやと思ってたらしいんですけれども、実は食べてるものっていうのはもうただただ惰性とか習慣で食べてるものがほとんどで、本当に美味しいと心から思って食べてるものは実は少なかったと。で、記録をしていくと、自分が毎日どんだけどんなもんを食ってたかっていうのを認識するので、あ、そういえばあの時あれも食ってたから、あえて今食うほどでもないなという感じで、無意識が避け出すような行動を取るようになっていくという感じで、体重がどんどん下がり始めた岡田斗司夫さんは、そこからさらに面白くなって、食事のカロリーを全部一遍横に記述することについてだと。こう何を食べたか何を飲んだかいう時に、横にいろんな成分表を見たりとか、大体のね、もののカロリーっていうのはググったら出てくるんで、そういうのでダーッと足してみると、意外なことというかすごい分かったと。例えばおにぎり一つとってもですね、こう何も考えずパッと手に取るやつが、その周りの類似のおにぎりの中で最もカロリーの高いやつを自分が選んでるということに気づいたと。ただ別に満足度で言うとそれが一番いいわけでもないなというわけで、こう無意識に手が、カロリー低めなやつに手が伸びるようになっていくらしいと。で、その後さらに、その習慣がついていった後、最終的には1日、日本、自分の基礎代謝、当時の岡田斗司夫さんは1日1500キロカロリーだったな。1200キロカロリー。なんかそういうのにもう基礎代謝まで制限することで、ぐんぐん落ちて、だからね、僕この、25から30で43キロ落ちてるんですけれども、実は実際落ちてる期間っていうのは1年半ぐらいなんですけれども、この間はもう楽しいって楽しいってね。それがね、戻ってしまってるんですね。飽きませんね。レコーディングしよっか。せんと飽きませんね。
というわけで、ちょっとレコーディングダイエットを再開していこうかと思いますので、乞うご期待。よろしくお願いします。まあ、レコーディングダイエットとかね、岡田斗司夫って名前でね、検索かけたらいくらでも手順とかやりたかったら、まだそれは出ると思うんでね、もし、興味ある人、レコーディングダイエット、見てください。ではでは。夢が君を